しんちゃんは、皆さんこんにちは。アクションダイエットの覆面パーソナルトレーナーのイサムです。今回はですね、先日行ったベトナムの旅動画 Vlog みたいなものが、編集から上がってきましたので、そちらを公開しようかと思います。で、結構ね、細かく何時にどこにいて何をしたんだってことをね、聞いてもらいながら作ってもらって、結構ダイジェストでまとまってると思うんでね、今回、けん玉パフォーマーの児玉さんと一緒に、行ったんですけど、まあ個人に行ったりとか、イベントに参加したりとか、まあ、いろんなこと、そして僕たちの行動がね、結構細かく載ってると思うんで、ね、ぜひその辺も楽しんでもらえたらいいなと思います。ベトナムの方が見ても日本の方が見ても、いろんなことがね、分かる動画になってるんじゃないかなと思いますんで、ぜひ楽しんでご覧ください。それではどうぞ。さあ出発します。ベトナム。いや、こんな多いんだなと思って、深夜ほら多いね。ねえ、もう12時40分やね。すごいな。どこ行くんだみんな。でもここじゃん。ここだ。俺らここじゃん。多いな。なるほどね、みんなベトナムか。みんなに助けてもらってなんとか、被害届を出しました。本当にこれ一人じゃ無理っすね。はい、みんながいてくれてよかったです。イエーイ。はい、あ、not yet。 あ、わかりました、わかった。キトさん say OK OK。 That's why so。 うわー、めちゃめちゃいいじゃん、ここ。こんなとこある？ガラスプール。めちゃめちゃいいやん。超優雅じゃん。なにこれ。泊まりたいけど。うん。おはようございます。朝です。これから孤児院にね、行ってきます。はい。こんな感じですね。超渋滞。そうですね、この時間はね。出勤ですか？そうですね、9時始まりとか結構多いんで。あのさ、KFC を見るとけん玉ワールドカップ思い出す。すげえわ。やばいわ。すげえな。ね。うわ、でかっ。コストコみたいだから。
コストコ感ありますね。何でも売ってんじゃん。すげえな、この匂い。何なんだろうすげえ。Yeah.
さあ夕ご飯はベトナム料理。いいね。オッケー。おお。うまそう。この匂い、この匂い。これ何の匂い？味噌は日本人の宝物。結構種類あるんだな。